それでは皆さん、本日は、チーコディの作り方をご紹介いたします。まずはですね、500g の豚バラ肉をぶつ切りにしておきます。まあ、大体2センチぐらいの大きさで、まあ、厚みは 0.5 ぐらいの厚みのあるものにしておいてください。でですね、ロリエルの葉っぱ1枚と、あと 100cc のお水ですね、塩を一つまみだけを使います。で、豚をですね、この中に全部入れておきます。入れといて、そのまま、もう非常に単純な作業なんで、ただ入れて、沸騰させておきます。これはですね、水を使ってる理由っていうのは、そのままをどうしてもフライパンの中に入れてしまうと、焦げてしまうので、先にお水によってこう茹でられていくような感覚になってきますんで、まあそれは20分ぐらいですね、続いて、結構こうお水が全てこう沸騰してしまうまでにずっとやり続けます。で、20分ぐらい経ったら、そこから今度本当にもうそのまま弱火の方に移していって、油がどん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 た溶けていきますんで、それが1時間ぐらい続いておいてください。こんな感じで、チーコリができます。そしてね、出来上がったら今度、こうして、油とお肉を分けておきます。油で、ラードを作って、それでお肉の方をチーコリになります。頑張ってください。